老齢になってもまだ実を結んでいる。彼らは老いてもなお実を結び、豊かに実り豊かになります。詩編92編15節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友人たちよ。人生において神の言葉を読み、それについて黙想し、それについて祈る人は老齢になっても、ガラテヤ人への手紙第5章22節と23節にあるように、聖霊の実を結ぶだろうと私は信じています。ですから、今日の朗読で詩編作者が言うように彼らは老いてもなお、実を結び、豊かに実り豊かになります。詩編第92編15節。私たちが神にどれほど感謝しているか、私たちが今何歳であろうと、実を結びたいと願う私たちにとっては、それは障害でも妨害でもありません。私たちが年をとっても、神の言葉は私たちが豊かに実り豊かになることを保証しています。私たちの生活の中でご言葉を証明しましょう。私は、バハテラ・ラジャワリヌ・サンタラ、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌詞の美しい年配の家族、ケシアの賛美に同行して、次の賛美を唱えるよう依頼します。主よ、ありがとうあなたの忠実な愛のために私が体験したこと私の人生の中でイエス様、ありがとうあなたの利益のために生涯を通じてイエス様、ありがとう送るギフトを手作りする今日は神がそれを作ったあなたに感謝します。2025年2月8日土曜日、午後14時頃、雨が降るのではないかと心配だったので、午後少し遅め、私たちはスマラン、ケドゥンムンドゥにある妻の墓を訪れました。毎月8日は妻の誕生日なので、私たちは墓参りに行きます。存在、清潔さ、修理の必要があるかどうかをチェックするほかに、赤いプルメリアの木、周りの花のほとんどは白と黄色も植えて、白、黄色、赤が互いに引き立て合うようにします。墓地に到着すると、すぐに墓地の管理者が私たちを迎え、プルメリアの木を植えるための土地を掘るのを手伝ってくれました。木が成長した時に根が深く強くなるように、十分な深さまで掘りました。さらに、木は垂直に90度の角度で上向きに植えられており、成長した時に左右対称に見えるようになっています。プルメリアの木が季節や天候を気にせず、花を咲かせ続けてくれることを願っています。周りの黄色と白の花の中に赤い花が咲き、墓のニュアンスを美しく引き立てています。上記のタイトルからどのような教訓が得られるでしょうか？私たちが耐える能力、つまり成長する能力だけでなく、もっと重要なことに、花を咲かせて実を結び、神と他の人々を喜ばせる能力は、私たちがキリストにどれだけ深く根ざしているかにかかっています。アーメン。今日のインスピレーションは、単に年数を数えるのではなく、その年数を有意義で影響力のあるものにする方が良いということです。Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku.
kasih Tuhan, untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang